は飼育係になるのを見届けろ。そう負けてらんねえ。俺だってホワイトタイガーと仲良くなってやる。みんなも今日一日東武動物公園で楽しんでください。バチラや国神、他のブルーロックメンバーも動物園で待ってるから会いに来てね。